安いエアコンが買えなくなるって。エアコン2027年問題を解説します。地球温暖化対策で省エネ基準が改定され、未達成のモデルが生産販売ができなくなります。100万のエアコン今のうちに買ったらどうだ。茶の間のエアコンは暖房能力が高くて省エネ性能が高いのがいいわね。こんな風に考えるきっかけになれば、省エネ性能マークが目印です。家電ライフのコンシェルジュ、注文の多い町の電気屋さん。